ティッシュっていうか、これよりね、こういうやつね、鼻に詰めてやれってこの話ですか？絶対嫌ですね。スーパーチャットを積まれようが、それだけは絶対にダメです。ちょっと待って。こらこら何してるんですか、もう。ちょっと待って。やるか。はあ。出そうで出ねえんだ、これ。くしゃみで稼がせるな。